踏切やのに後ろから救急車来たで。どうしたろ。入ったらしゃあないなこれ。右から左に電車通り過ぎたのにまた右から来んの？何やここ。2分待ちやで。南海電車。さあ大型どうすんねん。行けや。行ってくれた。そら交差点で止まったらあかんわ。ちょっとずらしちゃったらええのに。聞こえてないんかな音が。音楽ガンガンにかけとったら聞こえへんわな。でもさすがに後ろの大型は踏切やのに踏切の手前で待っとったな。